白鸚記黎明録予約特典ドラマ CD 仰天に見るキザハシ。あれは後に新選組と呼ばれる組織がひとまずの形を成したばかりの頃、将軍の御為と荒削りな忠誠心を胸に日本差しの男どもが十数名揃った程度で、都の治安を守り抜こうなどと愚直な思想を振りかざすばかりだった頃の話だ。あんな若造どもに俺が付き合っていたのは、ある意味娯楽、そしてある意味この芹沢家も一世一代をかけた博打と言えるだろう。その日、俺はいつものように目を覚ました。そしていつものように島原へ行くことを決めた。目当ては当然酒と女だ。狭い廊下に出てすぐ、俺は原田佐之助という男に出くわした。なあ、どうも。何をしている？何って、廊下の雑巾掛けだ。のんきなもんだな。駒使いになりたいなら、多摩の田舎に引き返したらどうだ。そういうわけにはいかねえよ。俺たちもそれなりに覚悟決めて京に登ったんだからな。所詮百姓上がりのお前たちには、将軍からも朝廷からも認められていない今の状態が、いかに厳しいものかわからんのだろう。芹沢さん、確かに俺はあんたと違ってご立派な生まれじゃねえよ。もともと祭りごとには疎いしな。だからあんたがどんだけの苦労を背負ってんのかなんて全然わからねえ。まあだろうな。けどよ、あんまり見くびらねえでくれねえか。見くびるなだと？ああ、腕っぷしには自信あるんだぜ俺たち。司令官道場でずっと鍛えてきたしな。天然理心流か。そのような流派初めて耳にしたが。まあ無名は無名だけどよ。だがお前たちの腕が立つことぐらいは一目見ればわかる。今日の治安維持を担う以上、それなりの強さがなければならん。頭数の役にしか立たんような連中なら、この俺が組もうと思うはずなかろう。なんだ？俺たちのことを褒めてくれてんのか？さて、どうかな。まあ、俺だってな、今老子組が危なっかしい状況になってんのは分かってるんだぜ。実際、日々の飯にもことかくありさまだしな。まさしく、酒でも飲まればやってられんわ。いやいや、違うだろ芹沢さん。こんな時こそ質素倹約の精神だろ。こうるさい男だ。他にすることがないのだから酒を飲むほかあるまい。いやだからよ。また新八を誘うのか？ああ、バカ騒ぎをするにはバカを誘うに限るだろう。そう怒るな。同じ神道無念流門下で剣を学んだ者同士、通じる話もあるというだけだ。心配ならお前もついてくればいいではないか。遠慮させてもらう。腹の具合がよくねえんでな。そうか。芹沢さんにも困ったもんだが、駒使いになりに来たのかってセリフはちったばかしずしんときたな。あの人の言う通り、今の浪士組はすることがねえ。今日の治安維持が仕事のはずだが、どこからも認められてねえんじゃ、都を巡察して回る権利もねえ。面倒な状況に置かれちまってるってのは本当なんだよな。俺は思想なんてまだるっこしいものに興味はねえし、ただ将軍の統治のもと、この太平の世が末永く続いてくれたらと思ってるくらいだ。今日に来た理由はあんまり偉そうなもんじゃなく、
腕を腐らせたくねえとか、男に生まれたからには戦って死にてえとか、身勝手なもんばかりなんだが、だからこそ今正直退屈でならねえ。まあそれでも悪い気がしねえのは仲間がいてくれるからだ。都に出てきてあいつらが大喜びしている姿を見てたら、自然と俺まで楽しくなってくるんだよな。俺もあいつらの夢に一枚かませてもらいてえと思う。だから退屈は退屈でも不満はねえんだ。夢に近づく明日に期待できるからな。佐野さん。よう、平助じゃねえか。おい、家ん中で走るんじゃねえよ。せっかく掃除してんのにまた綿ぼこりが立っちまう。走るようなことがあったんだって。ああ、芹沢さんか。そうそう。お前たちどうせ暇なんだろう。付き合えってさ、もう無理やり引きずられてくとこだったんだぜ。お前たちってことはあれか、新八は。新八さんは見捨ててきた。見捨てたって、そんじゃ新八は明日の朝まで芹沢さんに付き合わされるってことか。生きた心地がしねえだろうな。まあな。でもしょうがねえじゃん。俺あの人と酒なんて飲みたくねえし。まあ芹沢さんと一緒に飲むよりまずい酒を探す方が難しいだろうしな。そうそう、みんなで大騒ぎすんのは好きだし、酒を飲むのも好きだけど、芹沢さんたちと一緒じゃ嫌な気分になるだけだしな。そう言うなって。あの人が会津藩と渡りをつけてくれたから今の浪士組があるんじゃねえか。それはまあ分かってるけど。まあ俺も正直言うと芹沢さんのことは好きじゃねえがな。水が合わねえっつか、なんつか。だよな。あの人俺たちのこと虫けらを見るときみてえな目で見てくるし、いつまであの人たちと一緒にやっていかなきゃなんねえのかな。今んとこは我慢するしかねえんじゃねえか。今放り出されたら江戸に帰るしかなくなるぜ。分かってるけど、近頃土方さんとか三男さんすっげえギスギスしてるじゃん。あれって芹沢さんのせいだと思うんだよな。なんだよ、お前今日に出てこなきゃよかったなんて思い始めてるんじゃねえだろうな。もともと今回の話を持ってきたのはお前じゃねえか。そりゃそうだけど、八木さんたちの態度もなんかよそよそしいし、店の人たちの態度も冷たいし。そんなに気に食わねえなら一人で江戸に戻るか。え、やだよそんなの。俺一人で戻れるわけねえじゃん。だったらつまんねえことをうじうじ悩んでんじゃねえよ。そんなの考えてもしょうがねえことだろうが。そうだけど。さてと、槍の稽古でもしてくるかな。いつ不定浪士と戦うことになるかわかんねえんだし、稽古はきっちりしとかねえと。佐野さんには言ったけど、正直言って俺今回の浪士組の話を持ってきたこと後悔してるんだよな。だって土方さんや三男さんは芹沢さんのことでピリピリしてるのか、いつも怒ってるみてえだし、今日の人たちの態度はすっげえ冷たいし、買い物に行った先で店の人が江戸の人は下品で嫌だとか、さっさと今日から出て行ってほしいとか陰口叩いてるのを聞いたことあるし、こんなこと考えてるのって俺だけなのかな。確かにみんなで名を上げることができるのは嬉しいけど、俺たちこのまま今日にいてもいいのかな。あれ、あそこにいるのってはじめくんか。平助、あんたも鍛錬を積みに来たのか。そうだな。なんかちょっと頭ん中がモヤモヤしててさ、気晴らしに木刀でも振ろうかと思って。そっか、素振りは雑念を払うにはもってこいだからな。はじめくんも悩みがあんの。まあな。ほう、何に悩んでんのか聞かないでおくな。どうせ聞いてもわかんねえだろうし。助かる。でもはじめくんが悩んでるってちょっと意外だな。意外とは。だって
はじめくんってすっげー真面目だし、どんな時でも迷ったりしねえって思ってたから。それは買いかぶりというものだ。俺でも迷うことはある。そっか、そうだよな。なあはじめくん、試合形式で稽古しね。素振りでもいいけど、今はなんか細かいことを気にせずに思いっきり打ち合いたい気分なんだ。承知した。ここで待っていてくれ。井戸で汗を流してくる。おう、わかった。さっぱりしてこいよ。俺は迷ったりなどしないと思っていたか。それは買いかぶりというものだ。俺は先日人を殺した。その咎から逃れるように脱藩し京へ来た。初めから将軍の御為という志を抱いていたわけではない。遅れての合流となった俺は彼らの姿に引け目のようなものを感じ始めた。俺はまだ己の身をどこに置くべきか迷い続けている。当面の浪士組の責務が京の治安維持とすれば、当然場合によっては人を殺す機会も増えてくるだろう。その時俺はためらわずに切れるだろうか。情けない真似だけはしたくないものだ。己のためにも、そして仲間たちのためにも。このような俺を信頼し背を預けてくれる者たちを危険にさらすような真似だけは絶対にしたくない。慣れない環境に適応しきれていないという自覚もあるが、今はできることを一つ一つ積み重ねていこうと思う。おはよう、はじめくん。掃除、今起きたところなのか。もう昼だろう。うん、なんか明日は何しようかなって考えてたら全然眠れなくてさ、つい夜更かししちゃったんだ。今日何か用事でもあるのか。その逆だよ。することが何もないから変に悩んじゃって。それはわかる気がする。将軍のために頑張ってるってのは全然実感が湧かないんだけど、こうして京に来て台頭して近藤さんがものすごく喜んでるのを見たら、なんていうか。何かしたくなったのか。うん、一晩考えても何すればいいのかなんて見つからなかったけど、もっともっと頑張んないとなーなんて思うんだ。掃除、あんたは焦りすぎだ。まあ俺も人のことを言えた義理ではないのだが。やっぱりはじめくんも焦ってたんだ。はじめくん、まるで剣術修行にでも来たみたいに毎日毎日稽古してばかりだもんね。仕方ないだろう。他にすることがないのだ。うん、早いとこ分かりやすい仕事が始まればいいのにね。今はなんだか平和すぎて逆に不安になる。あんたが不安なんていうのは少し意外だ。あ、そういう意味じゃないから。今のは言葉のあやだよ。不安っていうか退屈なだけで、別に怖がってるわけじゃ。別にそこまで言っていないだろう。まあね。とにかく俺はこの後平助と稽古する予定だ。あんたはどうする？来るか。やめとくよ、まだ寝起きだしね。気が向いたら来い、相手をしよう。口が滑った。なんではじめくん相手にあんなこと喋っちゃったんだろう。年が近いから油断したのかもしれない。それに僕は手持ち無沙汰で退屈なのに、近藤さんすごく忙しそうでなかなか話し相手になってくれないから、誰かに話したくてたまらなくなってたのかも。僕もまだまだ子供だな。役に立ちたい、助けになりたい、そう強く思うのに、今はできることが一つも見当たらない。
ちょっと不安になるけど、でも僕は剣の腕に自信がある。だから今日で生きていく限り必ず役立つ存在になれるはずなんだ。とても平和な田舎の片隅で生まれて今日まで生きてきた人生の中で、僕が人を殺した経験なんかもちろんないけど、だけど僕はもう覚悟を決めてるんだ。近藤さんの役に立つためなら絶対にためらわない。そう、絶対に。何の用だ、掃除。あれ、土方さんだけなんですか？近藤さんは？出かけた。局長には山と仕事があるんだよ。そっか、僕も連れてってくれたらよかったのに。あのな、お偉いさんたちと会おうって時にガキを同席させるわけにはいかねえだろう。僕はもう元服してますけど。っていうか、どうせなら土方さんが出かければよかったのに。こういう表舞台に出るのは局長の役目だ、俺じゃねえ。って、おい掃除、お前なんだって座布団出してんだ。近藤さんはいねえんだから諦めて帰れ。暇なんですよ僕、ものすごーく。俺は暇じゃねえぞ。かまってください、暇なんで。お前、俺が今何してるか見えねえのか。分厚い冊子を読んでるように見えますけど。見えるなら察しろ。そんなに集中しないと読めないものなんですかそれ。あ、もしかして俳句でも考えてたとか。それなら僕を追い出したいのもわかる。ちげえよバカ。勉強してたんですか、祭りごとのこと。ああ、今俺たち浪士組は微妙な立場だけど、俺は必ず近藤さんをのし上げてやろうと思ってる。あの人の器ならでかい組織の頭にもなれるはずだ。それが土方さんの夢ですか。なんだ、悪いか。いいえ、全然できるんじゃないですか、近藤さんなら。だろう。合図の預かりになった暁には手始めに大使を増やすところから。もう夕方じゃねえか。おい掃除。うん、寝てやがる。何かかけるもんでも持ってきてやるか。いろんなしがらみのある立場だが、武士ってのは本来命の奪い合いがなりわいなんだ。だから腰に2本の刀を刺したその時から、俺たちは戦いという定めを背負った。しかし俺の心にはまだ掃除たちに人を殺させたくねえとか甘っちょろい考えが残ってる。もともとあいつらが決めた生き方に俺が口を挟んでいい道理はねえ。それでも俺がつい世話を焼いちまうのは、ガキの頃からずっとあいつらをそばで見続けてきたせいだろう。あいつらを子供扱いする癖が抜けきってねえんだ。ったく、どっちがガキだか分かりゃしねえな。早いとこ割り切らなくちゃなんねえのは俺の方だ。近藤さんを盛り立てて単なる百姓だった俺たちの、玉でくすぶってたあいつらの立派な居場所をこの世に作ってやりて。そのためにも俺は早いとこ鬼にならねえとな。芹沢さん、今は帰りか。ああ、何やら今日が乗らず早々に引き上げた。やっぱり島原か。あんたもっと局長としての自覚を持っちゃくれねえか。おお、どういう意味だ。組織の頭が率先して遊び歩いてんのは対外的に良くねえだろう。今は神経を尖らせるべき時期なんだ。もっと慎んでくれ。
会津藩や京の人たちに与える心象も考えねえと。バカなことを。そんなせせこましいものを気にしたところで何になる。何にって、清く正しく生きておれば、お上のために働こうという志を正当に評価してもらえるとでも思っているのか。少なくとも遊び歩いてちゃ評価されねえだろ。土方、そもそもだ、お上のため、この世のためというご立派な心がけで上京した俺たちに対して、幕府も世間も感謝が足りなすぎるとは思わんのか。世間の評判が悪いのは仕方ねえ。ここは江戸じゃねえからな。老子組は命を掛け金に博打を打っておるのだ。将軍の盾となって身を削ろうという俺たちに返されるものは、頓所とは名ばかりの仮住まいと、ろくだかも恩賞もない毎日だというのか。笑わせる。我々の命はそんなはした金で買えるのか。不満なら認められるような結果を残しゃいいじゃねえか。何の仕事も与えられん状態でどのように成果を出せというのだ。それを何とかするのが俺たちの役目だろ。冷徹なように見えて青臭い男だ。頭の回転も悪くないようだし、余計なものまで背負い込もうとするあたり、面倒見の良い兄貴分なのだろうが、そこらのガキと変わらん。それだけ未来の己らに夢を見ているのだろうが、現実は奴らの思うよりずっと過酷な、そして薄汚れたものなのだと知らんようだな。やすやすと全てが運ぶ未来など誰にも用意できん。やつらにも幕府にも朝廷にも俺にもだ。荒波に揉まれたやつらがどう変わっていくのか、どこを目指して生きていくのか。しばらくは眺めているだけで楽しめるだろう。そうそう、ちょうど拾った犬もいることだしな。土方歳三、三木真一郎、沖田総司、森久保祥太郎、斎藤はじめ、鳥海康介、東堂平介、吉野博之、原田佐之助、遊佐浩二、芹沢鴨、中田常時、